皆さん、こんにちは。ルナミです。今日の動画は、ネパールの ABC トレッキング、アンナプルナベースキャンプトレッキングのコストやルートをまとめた動画になります。トレッキングの総集編の映像もありますので、ぜひ最後までご覧ください。では、早速、どうぞー。すごい山が後ろに見えてる。見て、これ。なんで一人で歩きたかったかっていうと、やっぱり、自分のペースで歩きたかったっていうのと、荷物を持ってもらうんじゃなくて、自分の足で自分ので荷物を運んで、一番上まで登りたかったっていう理由です。ガイドさんがついてくれると、ルートとか、歩きながら歩く速度とかもそんなに気にしなくても全部スケジューリングをしてくれると思うんですけれども、宿も自分で選んだりとか、そういう自由度が欲しかったので、一人で歩くことにしました。前回ネパールに登った時は、ガイドさんをつけて登ったんですね。で、荷物も、その時はポーターガイドさんを雇ったので、荷物も運んでもらって、登っていったんですけれども、今考えたら全然、どこを歩いたのかも覚えてないし、ただガイドさんについていって、すごい綺麗な景色は見えたけど、自分の足で登ったという感覚があんまりなくて、正直今どこを歩いたのかも全然覚えてないし、やっぱり自分で全部プランして登った方が、記憶にも思い出にも残るかなと思って、一人で歩くことを選びました。ABC トレッキングを選んだ理由なんですけど、一人で歩くにあたって、標高がそんなに高くなくて、たくさんの人が歩いているところの方が、少しは一人で歩いても安全かなと思って、選びました。ルートもすごくわかりやすいルートで、一人で行っても迷ったりすることもないと思うので、一人のトレッカーにはとてもおすすめのルートです。私一人でトレッキングしているときは、Maps.me っていう携帯のアプリを使っています。で、この Maps.me っていうのは、オフラインマップです。これは、旅するときとかトレッキングするときにすごく便利で、インターネットがなくても、マップがいつでも見られるアプリです。トレッキングのルートも、全部、点線で、ついているので、その上を歩いていれば迷うことはありません。なので、絶対一人で歩く人は、このアプリを使った方がいいと思います。ABC トレッキングはすごく簡単なルートで道も一本しかないんですけど、たまに分かれている道とかもあるんですね。で、一部の場所で今までに、行方不明になってしまったトレッカーとかもいるそうなので、気をつけて歩かなくてはいけないところがあるっていうのは、現地で会ったガイドさんとかにも聞きました。でも私はこの Maps.me のおかげでルートから外れることはなかったですし、迷うこととか危ないなって思ったことは一回もなかったです。なので一人で歩く人はこのオフラインマップ、入れておくといいと思います。次にかかったコストについてです。私はガイドもポーターもつけずに一人で歩いていたので、かなり安く済んでいると思います。予算を1日3000ルピーにしていました。結果的には、3000ルピーよりも、安く登れたと思います。11日間の合計は 26,440 ルピーでした。私はトレッキング中にはお酒は一切飲んでいないので、お酒を飲む人はもう少しお金を持っていった方がいいと思います。それと、半分くらいの日程で私はランチを食べずに歩き続けていたので、その分もお金は入っていません。なので、お酒を飲まない人でも、ランチを食べる人では、11日間でだいたい3万ルピーぐらい持っていけば足りるんじゃないかなと思います。食事の料金は、下の方の村でだいたい、朝食も夕食も各500ルピーぐらいで、山の上の方になってくると、各800ルピーぐらいになってきます。一番お金を使わなかった村で、一番下のバンタンティ
こちらが1450ネパーリールピーで、一番お金がかかったところがアンナプルナベースキャンプの2泊目で3400ルピーかかっています。トレッキング中はホットシャワーも有料なことが多いです。ガスシャワーの場合はだいたい200ルピーぐらいチャージされることがあります。Wi-Fi と、充電も有料になります。Wi-Fi も充電も各100ルピーぐらいで、必要な人はエクストラチャージを払うことになるので覚えておいてください。私が日本にいる時に ABC トレッキングの、ガイドさんをつけた料金を調べていた時は、だいたいプライベートで900US ドルぐらいかかるって言われていたので、それと比べると3分の1くらいで、トレッキングできたことになります。ルートです。当初は10日間で予定を組んでいました。ただ私は、アンナプルナベースキャンプが綺麗すぎて、そこに2泊泊まったので、合計11日間になっています。初日はポカラからバンタンティまで移動しました。もともとはポカラからナヤプルまでもローカルバスで移動する予定だったんですけれども、バスの乗り換えをした 0km っていうところで、ジープ乗り場があって、そこでナヤプルまで行くジープを見つけたので、ジープに乗ることにしました。初日ももともとはウレリまで歩く予定だったんですけども、運よく、ジープを見つけることができたので、ジープで、ヒレまで行って、ヒレからバンタンティまで歩いています。2日目です。2日目はバンタンティからゴレパニまで歩きました。1日目にジープを使ったおかげで、2日目はかなり歩く距離が短かったです。3日目は、まず朝、プーンヒルまで登りました。12月の末は日の出が7時ぐらいだったので、5時45分にゴレパニを出発して、7時前にプーンヒルに到着しています。その後朝日を見て、一度朝食を食べに宿に帰ってから、また歩く、3日目のトレッキングが始まりました。3日目はゴレパニからチュイレという村まで歩きました。ほとんどのトレッカーはその手前のタダパニっていうところまで歩くんですけど、私は次の日にもう少し長く歩くプランを立てていたので、その日は、チュイレという村まで行っています。チュイレは、タダパニから3、40分下ったところにある小さな村で、そんなに泊まる人は多くないんですけど、眺めもすごく綺麗で、ローカルの人の生活も見れる、美しい村なので、ぜひ泊まってみてください。4日目は、チュイレから、もともとはアッパーシヌアに行く予定でした。ただ、私の靴が壊れてしまって、チューレにたまたま泊まってた韓国人の人にボンドを貸してもらったりして、靴を修理していたので、出発が遅れてしまった関係で、その日はアッパーシヌアまで行くのを諦めて、チョムロンという村に泊まりました。チョムロンは、許可証の、チェックポイントもある大きな村で、大きなスーパーもあるので、お菓子とかがなくなってしまった人はそこで購入することもできます。5日目はチョムロンからバンブーまで歩きました。この日はチョムロンからすごく下ってまたシヌアまで登るという結構辛い日程でした。初めて全行程を誰かと一緒に歩いた日だったので、すごく楽しく歩けた思い出があります。6日目です。6日目はバンブーからデューラリーまで歩いています。ここのルートは、すごく美しいルートで、まず下の方の森林の緑の森の中から森林限界を越えて木がなくなっていくっていう山の美しい変化を見ることができるので、すごく面白いルートです。登りの最終日7日目は、ドゥーラリーからアンナプルナベースキャンプまで歩きました。もともと私の使っているオフラインマップのマップスミーがデュラリーからマチャプチュレベースキャンプまでは6時間っていう風に出ていたので、私は当初そこで一泊する予定でした。ただ、実際に行ってみると、マチャプチュレベースキャンプまでは2時間で着くっていうことだったので、アンナプルナベースキャンプまで一気に上がることにしました。
ただここは3230メートルから4130メートルまで一気に標高を上げるので、一度マチャプチャレベースキャンプに泊まってもいいかもしれません。それと私が行った時はちょうど2時ぐらいから雲が出てきてしまって曇ってしまうっていうような天気が多い時だったので、マチャプチャレベースキャンプからアンナプルナベースキャンプまで上がる時の美しい光景が曇っていて見れませんでした。なので同じ時期に行く人はマチャプチャレベースキャンプに一泊してから朝天気のいい日にアンナプルナベースキャンプに上がるのもいいかもしれません。8日目です。8日目はそのまま一緒に登ってきた友達と下る予定でした。ただ私はアンナプルナベースキャンプが本当に気に入ってしまって、せっかく登ってきたのにまだ降りたくないっていう風に思ってしまったので、もう一泊そこに一人で泊まっています。9日目ついに下りました。当初はチョムロンという村まで行く予定を立てていたんですけれども、あまりにも綺麗すぎて、降りるのに時間がかかったっていうのと、足が痛くてこれ以上、もう降りれないってなってしまったので、ドバンで一泊しています。10日目は、ドバンからジヌーダンダまで歩きました。もともとはガンドゥルックまで行く計画を立てていたんですけれども、ちょっと遠くてたどり着けなかったので、お昼を食べた後にジヌダンダまで行くことに変更しています。ジヌダンダは温泉が有名な村なんですけども、温泉の温度があんまり暖かくないっていうことを聞いていたので、私は行きませんでした。最終日、ついに最終日の11日目です。11日目最終日はジヌーダンダからポカラまで帰りました。当初はガンドゥルックまで行って、そこが綺麗だったら一泊するっていう予定だったんですけれども、ガンドゥルックに着いた時に、ネパール、土曜日、ちょうど土曜日でネパール人の休日ですごく混み合ってる日だったので、ガンドゥルックで泊まるのはやめて、ポカラまで移動しています。私はジヌーダンダからガンドゥルックまで歩いたんですけれども、もし歩きたくない人はジヌーダンダの過ぎたところの大きな橋を渡ったところにジープやバスが待っているので、そこでポカラに戻るバスやジープを見つけてもいいと思います。私はトレッキングを終わるのが名残惜しくてもう少し歩きたかったので、ガンドゥルックまで歩くことにしました。ガンドゥルックから出たバスは500ルピーでした。私が行った時はだいたい2時ぐらいのバスがあって、それで戻ってくることができました。もしバスに乗りたくない人はそこにジープも待っているので、シェアジープの方が乗り心地がいいので、それで帰ってきてもいいと思います。次に食べ物です。ネパールのトレッキングは食べ物を持っていかなくても全然問題なくて、ロッジで全部朝食もランチも夕食も食べることができます。朝食はだいたい私はセットブレックファーストっていうのを頼んでいて、これはパンに、卵に少しじゃがいもとお茶がついたセットです。これを食べているとお昼までお腹が空かないので、いつもこれを頼んでいました。そして夜は、8日目までは毎日ダルバートを食べていました。ダルバートはネパールの国民食で毎日みんなが食べているものです。何回もおかわりができるのがすごく良くて、私は毎日2食分ぐらいは食べていました。宿によって違うダルバートが見れるのも面白いです。現地ではパスタとかピザとかそういう洋風なものも食べることはできるんですけれども、私は基本的に毎日同じセットブレックファーストとダルバートを食べていました。食べ物が一番美味しかった宿は、チュイレの、チュイレで泊まった宿です。動画を撮るのを忘れてしまったんですけど、お昼に食べたベジタブルモモが本当に美味しくて、ネパールの旅中に食べた中で一番美味しいモモでした。あとはチョムロンの、インターナショナルゲストハウスの、ご飯もすごく美味しくて、日本に18年間住んでたっていうオーナーが、やっている宿なんですけど、料理もすごく美味しいので、ぜひぜひ、行く人は試してみてください。ということで皆さん、今回の動画いかがだったでしょうか？もし、わからないこととか質問がある人は、下のコメント欄に、質問をお願いします。わかる限りでお答えしたいと思います。
皆さん今回の動画も最後までご覧いただきありがとうございました。今は日本に帰ってきてしばらくは日本の Vlog になりますが、ぜひ皆さん楽しみに待っていてください。では今回もご視聴いただきありがとうございます。さよなら。